さあ始めていきましょう。ダックファルコン VS プリンスヨッシー。さあどう立ち回っていくか。さあヨッシーは左台の上下でフンフンしている。さあ投げて、ここはタンタンタンからの、さあだいぶ繋がらないから引いて、さあこれはファルパンでしょう。さあまずは1ストック無料でゲットしていったファルコン。さあカウンターをしっかりしている。おっとこれは、さあしっかり手堅いボンボを決めて、これは崖つかみですら必要ない。さあ一気に2ストックもぎ取っていったダックファルコン。展開が早い。さあさあオバヘが当たって、オバヘオバヘ、もう一発オバヘしてダイブですね。あ、バーストでしょう。さあ一方的な展開になってしまう。そしてしかしここからが強い。おっと NA ブロッキング、あーっと出されて、これはオバヘメテオなんとか、しかしこれは反転オバヘが入って、さあバースト4立てシェイク、すさまじい試合のスピード、今日が追いつかない。さあダッカさん、ここで16茶を補給していく。ちなみに私は16茶が嫌いです。僕も嫌いですね。さらにラムネを食べて糖分まで摂取していく。早せよと糖分ばかりをして、さあこちらはさあ集中している。僕は緑茶が好きですけどね。さあラムネを咀嚼しているマック選手、集中しています。コンセントレーション、さあ2試合目始めてみましょう。プリンスヨッシー後がないが修正することはできるのか。なんだ脅かしていく。さあオバヘ投げて2発目当てて、おっとジャンプが出ない。さあ上島離したが、これはおっと火力が取れない。ダイブ横丁ダウンしないが、さあここは竹式をしていく。竹スタイ。さあ上京がドドドドドッと、さあメテオ踏んづけて、メテオが強くてブロックを出し込んであったが、さあこれは届くか。 NA で踏ん張り消して、さあストップ33。投げられて後ろ投げ、ね、さあ左右台の空母が当たって、さあ投げを狙っているファルコンだが、タンタンオバヘオバヘ、さあ技が強くて NA NA 上スマー、いい選択ですね。落とされていく。さあ空母が強くてウスマを踏ん張っているが、さあお互い互角。 NA が強くて NA バタ足上京を連打して、上京もう一回やって NA からのメテオが繋がらない。ウスマッシュ、さあ阻止ができるか。卵を放り投げてウスマ当たらない。また足上京、さあ風が吹いているので NA 選択。横スマッシュがタイミングがずれてしまった。さあ逆に殺されてしまうのか、少しもったいなかったかプリンスヨッシー。さあ残り1ストックここで終わってしまうのか。メテオで落として、さあ空母さえ当たればというところだから、さあおっとこれはファルコンパンチが当たってしまう。ダックファルコン 2-0 で勝利。